今回は流通センター駅から東京港野鳥公園までの徒歩ルートをご紹介します。このルートはほぼまっすぐに歩くだけなので迷うことも少ないはず。散歩している気分で動画を見ていただければと思います。ルートをはっきりと映す目的で、ここから先は適度に目印になるものや印象的な部分だけ字幕を映し、それ以外は映像のみになります。それでは最後までご覧ください。